ペガサス級5番艦グレイファントムを中に入れろ。モビルスーツが接近するようならジムとガンキャノンで防衛ラインを張る。少しはカミーユの前でいいところを見せておかんとな。僕の評価はあまり変わりませんよ、クワトロ隊。スカーレット隊発進。ここワイズマン伍長たちと戦った頃にもね、逆風戦闘だなんて。あのブレイクミッションから6日ほど前、ルビコン作戦は今まさに行われてる。じゃあ今日サイクロプス隊は、一人を残して最後の戦いを迎えるはずなんだけど、おかしいよ。ルビコン作戦にこんな戦力を避けるわけない。ブレイク現象の影響が間違いないね。小隊長さん、新型ガンダムを探して。ゼック、民間人、民間施設への被害は出すな。町に被害を出すなんて無理ですよ。敵機を通りから引きずり出せ。ジオンのモビルスーツが踏み乱れてるから、私たちが止める相手はケンプさんのみ。え、戦士とか闘士？強襲特化の試作型モビルスーツだよ。ルビコン作戦は潜入工作と密かに持ち込んだモビルスーツでの二面作戦だからね。じゃあその先にニュータイプ用ガンダムがある。そういうこと。一直線に目指してるはずだよ。やられただと。これはどうだ。くらえ。これはどうだ。直撃させる。そこ落ち着ける。そこだ。そこ抵抗するんじゃない。一度
ところをギュッと飲むのか。いっちゃおう。まだだ。直撃させる。直撃させる。やらせるか。まだなのか。かわせるか。くらえ。かわせるか。小隊長すごい。ケンパー以外のモビルスーツを全て撃破。まるでニュータイプだよ小隊長さん。モビルスーツ高速移動中、住宅街へ向かっています。滅びゆく者のために。さっさと片付けていっぱいやろうぜ。いた。 MS18E ケンプファー。一丁散歩に出かけるとするかい。これが強襲型の機動力。ユノ姉さん、通信を傍受したよ。こんな中立プランにジオンが仕掛けてくるなんて。ここでアレックスを失うわけにはいかないのよ。こいつ出来損ないか。ニュータイプ専用ガンダム、いかつい体つきね。いや、あれはね。戦わなければもっと語って。カイ、お前に戦い方を教えてやる。なんだと。今逃げたら大事なものを失ってしまうから。なに、無傷だと。止めだと思ったら外部装甲だったの。チョバムアーマーだよ。これにもつけとけばいいのよね。くそ、出来損ない目、目が始末。これからが本当の戦いってやつだ。ケンプファーのパイロット、この状況でも全然焦ってない。ミーサコとミハイル・カミンスキー注意。特殊任務班の大ベテランだもの。当然だよ。対する NT-1 はガンダムとテストパイロットのマッケンジー注意さん。注意。俺がやられただと。敵の撃破を確認。やったわ。小隊長お疲れ様。これであとはクリスマスを待つだけね。うん、これで全てのミッションは終わりだよ。ブレイクアウトしよう、ユノ姉さん。ん？でもワイズマン伍長は戦うのは、まさかマッケンジー注意と。歴史は正しく流れるよ。この頃にも核が打たれることもない。つまりやっぱりガンダムは負けるの。こんな戦い、これで終わりにしなくちゃ。Thank you.